ローウォーズファンの皆様、おはようございます。今回の動画では、ゴールドリーグの公用語調査から判明した、意外と知られていない事実について、お話をしようと思います。まず最初に、ウェブパソコン版のヒーローウォーズの調査結果をご覧になってください。ヒーローウォーズを遊戯する際、11カ国語の言語を選択できるようになっています。世界中で最も話者が多い言語は英語なので、ゴールドリーグで活躍しているギルドにおいても、英語を公用語に選択しているギルドが最も多いのは、当然だと思います。ウェブパソコン版のヒーローウォーズでは、英語を公用語としているギルド以外だと、ロシア語、ドイツ語、日本語を公用語として採用しているギルドの活躍が目につきます。カーク信者はすでにウェブパソコン版のヒーローウォーズで遊戯を始めて3年目になりますが、フランス語、イタリア語、スペイン語を公用語に採用しているギルドが、ゴールドリーグで活躍している姿をほとんど見たことがありませんでした。このウェブパソコン版の調査結果を見てもお分かりのように、英語、ロシア語、ドイツ語、日本語を公用語に採用したギルドが、多くのサーバーで猛威を振るっています。この資料を見る限り、ヒーローウォーズがイタリア語、フランス語、スペイン語を話す人たちの間で不人気だと考えても、不思議ではありません。実際、カーク信者は、ヒーローウォーズがイタリア語やスペイン語を話す人たちの間で、不人気だと思っていたほどです。しかしながら、Facebook 版のヒーローウォーズでは、イタリア語、フランス語、スペイン語を公用語に採用したギルドが、ゴールドリーグで活躍しているのです。こちらの資料は、カーク信者が膨大な時間を費やして調べた、Facebook 版のゴールドリーグの公用語調査結果になります。視聴者様は、Facebook が世界で最も利用者の多いソーシャルネットワークサービスということを、ご存知でしょうか？日本人にとってソーシャルネットワークサービスと聞けば、最初に脳裏に浮かぶのは Twitter だと思いますが、世界的に見れば、Facebook がソーシャルネットワークサービスの中で圧倒的に多くの利用者数を誇っているのです。このことから、Facebook 版のヒーローウォーズを遊戯している日本人プレイヤーは、ごく少数しかいなくても、Facebook の利用が盛んな海外では、Facebook 版のヒーローウォーズが欧州を中心に広く遊戯されているのです。ウェブパソコン版のサーバー調査の結果でほとんど見ることのなかった、イタリア、フランス、スペインの国旗を Facebook 版のゴールドリーグでは見ることができ、サーバーによっては、イタリア語を公用語としているギルドがゴールドリーグで1位を獲得していたりするのです。ただ、Facebook が世界で最も普及したソーシャルネットワークサービスといっても、それはあくまでソーシャルネットワークサービスに限定した場合であって、パソコンやスマートフォンで最も利用されているツールは、Google の検索エンジンです。そのことから、パソコンでヒーローウォーズを遊戯するプレイヤーが容易に選択しやすいプラットフォームは Web パソコン版のヒーローウォーズということになり、それは Web パソコン版と Facebook 版のサーバーの数を比較しても、明白な違いになって現れています。ゴールドリーグの公用語調査がなぜ重要なのか、それについて話をするよ。ヒーローウォーズの遊戯をする際、最も重要なゲーム要素はギルドだと思います。このゲームの場合、チームレベルが30に到達すると、それ以降にこのゲームを遊戯する際、ギルド単位で対戦成績を競いながら報酬を受け取ります。つまり、ここのプレイヤーにとって、どのギルドに所属するかという選択肢が、ヒーローウォーズで成功できるかできないかを、最も大きく左右するゲーム要素になるのです。そして、プレイヤーが参加を希望するギルドを選択する際、ほとんどのプレイヤーが真っ先に注目するのが、ギルドの公用語なのです。ギルドチャットでほとんど会話をしなくても、ヒーローウォーズの遊戯に支障をきたすことはあまりありませんが、キーボードの文字入力の方法すらわからない言語でヒーローウォーズを遊戯するのは、かなり無謀だと言えると思います。遊戯画面は自分の母国語を選択して、参加するギルドだけ外国語を公用語としているギルドに参加しているプレイヤーは数多くいると思います。しかしながら、ギルドメイトとのコミュニケーションを円滑にするためには、
母国語を公用語に採用しているギルドに参加するのが、ベターな選択だと言えます。ギルドを移籍する際にも、まずは母国語のギルドを移籍先の第一候補に考えるのが普通なので、ギルドやサーバーの移籍をする際、視聴者様がこの資料を活用していただけたらと思います。この資料を作るのに、何時間費やしたの？今となっては笑い話になりますが、50時間は軽く超えているんじゃね？ですので、この動画をご覧になられた方は、ぜひ、この動画を他のプレイヤーにも拡散してください。50時間も費やして作成した動画なので、再生回数が伸びないと大赤字になってしまうのです。それでは、今回も動画を最後までご視聴していただき、ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。